はじめましての方もこんばんは。30 Minutes Sisters が買えず悔しくて眠れない男ゆうちです。皆さんは買えましたか？僕は予約もできなかったので朝一に買いに行ったんですが、開店直後に売り切れていました。そのまま辛さを紛らわすために行きつけのラーメン店に行ってラーメンを食って帰ってきました。このように僕のアホな日常を語る動画ではなく、ガンプラや美少女プラモを中心に改造や全塗装を行っていくチャンネルです。よかったらチャンネル登録よろしくな。それでは今日作るプラモ見ていきましょう。今日作るプラモは女神デバイスアスラ9兵です。この9兵は以前作ったアスラ忍者によって武器パーツや装甲パーツが抜き取られた状態のやつです。どれほど抜き取られてしまっているのか、早速組み上げて確認していきましょう。まずはパーツの切り離しから切り離すとこんな感じ。そしてさらに組み上げるとこんな感じ。前に作った玉物前や忍者などと素体は似ており、可動範囲もほぼほぼ同じなので可動チェックはカットします。素組みで一つ思ったことは、玉物前よりは胸が控えめで忍者よりは胸が大きいです。次に武装状態です。本当はここにクナイや弓、足に装甲がついたりするのですが、冒頭でお話しした通りアスラ忍者の方で使ってしまったのでありません。太刀が1本作れそうな感じがするのですが、ちょっとパーツが足りなかったりします。そう、今のこいつは武装がない。そこで30 Minutes Sisters を買えなかった怒りと悲しみをぶつけて買ってきたこのバルバトス。今日はこの武装が何もない9兵にこの HG バルバトスをミキシングして戦えるようにしていこうと思います。では行こう。まずは足から改造していきます。バルバトスはふくらはぎより上をカット。アスラ忍者の方はふくらはぎより下をカットしていきます。この後ふくらはぎ付近にバルバトスの装甲をつけるのですが、9兵のふくらはぎは太いので少し細くしてバルバトスの装甲をつけやすくします。次にふくらはぎにパテを詰め、バルバトスの足に合わせて斜めに平らにします。よく乾燥させたら 2mm のピンバイスで穴を開け、そこに 2mm のプラ棒を差し込み接着します。次にバルバトスの方にもパテを詰め、9兵の足と接着し、よく乾燥させます。ここからバルバトスの装甲を取り付けていくのですが、9兵の膝にバルバトスの装甲が干渉してしまう部分があります。いらないであろう接続ダボ軸などはリューターなどで綺麗にしていきます。ふくらはぎのスラスターはこのままでは取り付けられないので一度3つに分解します。その後両サイドのスラスターはヤスリなどで表面を整えたらそのまま装甲に接着します。真ん中の装甲は本来のジョイントが邪魔しているので、これを切り落とし表面を整えます。その後大体の位置に目印をつけて 2mm の穴を開けてプラ棒を差し込み、程よい長さでカットします。次にマスキングゾルを先端に気持ち塗り、ふくらはぎのどの部分に穴を開けるか当たりをつけます。そして当たりをつけた部分は 2mm の穴を開けていきます。これで足のミキシングは終了。装甲を取り付けるとこんな感じ。結構いい感じにフィットした気がします。次に腰パーツの取り付けです。バルバトスの装甲の方にちょうどいい溝があるので、これを活かしていきます。9兵の方はまず前の股の部分に溝を掘ります。そこに 1mm のプラ板を2枚重ねたものを接着していきます。そして程よい長さに調整し、リューターなどで表面を整え、穴の大きさを整えれば完成。この勢いで後ろにも装甲をつけます。程よい高さで溝を掘り、プラ板を貼り付けたら腰の完成。横の装甲はアスラ9兵を活かしていこうと思います。次に上半身にバックパックを取り付けられるように少しパテを盛り、いい感じのジョイントをくっつけていきます。余分なパテは固まる前に取ります。バックパックは本来の軸を切り落とし、真ん中に新しい穴を作ります。そしてプラ棒を1本ちょうどいい長さにしてはめればこんな感じ。それでは次に今映っている肩と腕を見ていきましょう。ちなみにこれは初期デザイン。腕が太すぎると思ってボツにしました。ボツになった腕は修正が厳しかったので、もう付け替えたりしないだろうと思った一条彩香の腕を改造していきます。まず程よい長さに腕を切ったら真ん中に四角い溝を作ります。次にその溝にバルバトスのパイプ1個分をはめ込み接着します。
足の時と同様に装甲を取り付けようとすると腕の膨らみが干渉してしまうので少し削ります。バルバトスの装甲の内側も少しリューターですっきりさせます。次に肘の装甲です。このままだと小さくなった腕にははまらないので、こちらも小さくしていきます。一度真ん中から半分に切り分け、断面をヤスリで整え、接着剤で合わせ目消しと同じ要領で接着していきます。その後調整した腕の装甲パーツを全て取り付け、接着剤で接着していきます。手首を改造する際に切り落としてしまった部分もここで接着します。できた腕がこんな感じ。腕のパイプは本来2本あるんですが、スマートにすっきり収めることができました。次に肩パーツを見ていきます。使うのは設楽に入っていた腕の拡張パーツです。ですが拡張スペースは使わず、切り取りヤスリで表面を整えます。その後ピンバイスで穴を開けプラ棒を差し込みます。同じ要領で肩パーツにも穴を開けプラ棒を差し込みます。そしてこの寿屋のウェポンユニット42だったと思うこのパーツを使って2つを接続します。ちょっとした二重関節になったので、これでポーズをつけるときパーツ干渉を少しは防げるはずです。最後に頭部の V 字アンテナ、バルバトスの頭の前の方だけ切り残し、ヤスリで断面を整えたら9兵のヘアバンドのところに接着します。あとは装甲をつけるとこんな感じ。どうでしょうか。個人的にはいい感じの髪飾り風になったのではないかなと思っております。さて大まかな改造の方は以上です。一度組み上げるとこんな感じです。ここまででだいたい3日ほどでできたのですが、この後合わせ目処理やパテ埋めなどをしていたらどんどん時間が溶けていきました。最初は2日で仕上げてやるぜと思ってたんですが、ただのアホでしたね。まあ結果良ければ全てよし。とりあえずここから一度パーツを洗ってよく乾燥させたら塗装いきますよ。まずはおなじみのガイアマルチプライマーを全体に吹きかけていきます。こいつで塗装時の腐食防止、塗装の食いつきを良くします。次にサーフェイサーエボで全てのパーツを灰色に染め上げます。そういえば皆さんはバルバトスどこのシーンが印象的でしたか？僕はグシオンにとどめを刺すシーンです。あのシーンはタチのかっこよさが存分に引き出されたようなかっこいいポーズに惚れましたね。次にピュアホワイト、コールドホワイト、アイスコバルトブルーを調色し、メインのホワイトの装甲パーツを塗っていきます。次にビビットオレンジ、マイルドオレンジを調色し、V 字アンテナや排気ファンを塗っていきます。次にクリムゾンレッド、ピュアブラックを調色し、足の裏、かかと部分を塗ります。次にアイスコバルトブルー、クリムゾンレッド、ピュアブラックを使って胸や肘の装甲パーツを塗ります。次にクリムゾンレッド、マーズダークブルー、ピュアブラックを使ってインナースーツ部分を黒に染め上げます。次に GX メタルブラックを使ってバルバトスのフレームや武器パーツをメタリックに染め上げます。次に GX ラフシルバーを使ってタチの刃先をシルバーにします。次にフレームアームズガールカラー FG01 と FG03 を1対1に混ぜて肌に塗っていきます。その後よく乾燥させたらトップコートを一度拭き、グラデーション塗装を行っていきます。シャドウを大雑把に塗ったら塗りすぎてしまった部分をメラミンスポンジで拭き取っていきます。拭き取ったものがこんな感じ。これで陰影がしっかりします。次にクリムゾンレッド、マーズダークブルー、ピュアブラックで青を少し強めにし、髪の毛を塗っていきます。その後よく乾燥させたら肌パーツと同じ一度トップコートを拭き、グラデーション塗装を行い、
塗りすぎてしまった部分はメラミンスポンジで拭き取っていきます。これでエアブラシによる大体の塗装は終了。ここからは筆などによる部分塗装になります。まずはエナメル塗料のブラックとメタリックグレーを1対1に混ぜたものを腕のパイプに塗ります。次にエナメルマゼンタ、フラットレッド、ホワイトを混ぜて、膝や肩アーマーにあるこの電源ボタンマークみたいなのを塗っていきます。次にタミヤの墨入れブラックを使って墨入れをしていきます。はみ出してしまった部分はエナメル薄め液を使って拭き取っていきます。黄色のパーツに関しましては墨入れブラウンで墨入れを行います。次にデカールは市販で販売されているものを使います。次にフラットレッド、ホワイトを使って口元を塗ります。そしてアイデカールはなくしたんでこの忍者用を買ってきました。続いて化粧は100均で売っている化粧品を使います。これでほっぺたにチークを描いていきます。最後にトップコート、艶消しとクリアを1対1に混ぜたものを塗っていきます。これで全ての作業は終了。あとは組み立てれば完成。網膜投影スタート。いくぞバルバトス。いかがだったでしょうか。今回の HG バルバトスと女神デバイス9兵のミキシング。個人的にはとても満足できる出来栄えになった気がします。ですが、出来上がった後に少しこうしておけばよかったなとかって思うような部分があったので、そういうところは次回のミキシングに活かしていこうと思います。さて、今日の動画は以上。こんな感じのミキシング見てみたかったって思った方、熱い高評価やチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。またな。